それでは。頭天にされ神戸好き、知事らに競争のか。この狂い好き、この正気、あ、これこそが私のふるさと。人も住みえるこの地に寄り添いうる私だけ。まだ慌てる時間じゃないよ。天界様ならきっと何とかしてくれる。ご覧なさい、聞こえる、すすり泣きが聞こえる。ああ、そうだ、かつての私も耳にした音だ。多少の犠牲に入り見るにも値しない。無論この私も含めてだ。我らが50人がかりで挑んでも到底及びますまい。いいか、俺たちは俺たちができることをやろうぜ。退場間違いなしと言い切るには気が早いですかな。これにも引いてくださる、とてもありがたいです。血の海に、血の海に沈め。楽しめばいいのです、与えられたこの時を。黒がゴロゴロ横たわっておるわ。天界様と金吾様、ほんと仲いいっすよね。一人の望みを叶えんがため、あまたのムクロが立ち並ぶ。天海様も鍋料理お好きなんですか。一言で表すならズバリ乱よ。それがしの指揮を信じよう。食べるよ。きっとうまくいく。それしきに危ぶむならば物の器もそれまでぞ。誓ってました。
物は良い。増せば増すほど愚くさがる。こんな感じ。だって上に逃げるはずです。不甲斐なし。真にはついぞ恵まれぬ。疲れるほどの男になりたい。鏡表に悪鬼の光。うちの大将はこういうのうまいんだぜ。信長様は飢えておられる。貴殿らも運がなかったな。私が率いていた兵もこのようにして崩れ折れていった。俺は無敵。あなたは果たしてどこまで耐えしのげる。お前らが本当の無敵を知るのはこれからだ。障害になれるとは思わぬ。皆から愛されている。やってみせよ。ほら、耳を澄ませてみろよ。この音色、まるでお市様の声だ。俺は無敵。ミクロガンナ、この世で最も嘘のない光景です。認めよう。物は天魔の前にすら立てぬ。天海様、好きなもの言ってよ。一緒に食べよう。一つにつかみ、皆さんまとめて弔って差し上げます。物言え。まれに見る誠意を傑作せよ。急げ。まだ間に合う。間に合わせてみせる。座標誰ぞ酒を持てい。かの月を時の魚とす。将の一人や二人抜けようと最強は織田に違いなし。クグスの替えにはことかかる。どうしてああも簡単に切り進めるんだ。僕も大きな大根を切ったよ。火に這いつくばるのみか。図が低いわ。寄せられたシワをもハムが宿石か。生療法は大傷のもと。なら癒さねばなりませんね。破るだけなら誰にもできよう。よう、破ってみせよ。今日の無垢の架け橋とするも、幾度か知れず。戦場なのに怖くねえ。この軍事のおかげか。私についてこの理由は、もう見せた。超えてきたであろう。新たなる戦慄、そう、戦慄が。主の名に恥じぬよう、狂うことこそ我らが務め。かかれ柴田なんぞより。俺の方が強いはずなんだ。聖の加護は式に用か。それは我がものぞ。根性こそおぼろと知らず、夢見し者の愚かしき。苦痛の怨嗟の絶望、全ては重ねのこと。また新たなる怖い色が。一体何だ。もはや人
もいるべき場所ではない。ひどいこと言わないでくれよ。怖いんだよ。天の海へとお帰りなさい。私もいずれそこへ行きます。仰せのままに。食材よ。まだまだ食べるよ。かつての私が抱いた恐怖を理解したか。ならばこれにて終局だ。この先は私だけのものだ。信長様、一献お持ちいたしました。そすぎ鏡を向けに悪鬼の光、物の誇りし、くれぞ唯一よ。あなたはどこかでお会いしたことがあるか。馬よ、先よ、行かないでくれ。私はお前たちが欲しかったんだ。月見酒も早幕引きか。向こうの弱もまた趣ぞ。お守りくだされ、南無八幡大菩薩。いよいも覚めたわ。得されい、あるいはボンガとなり果てよ。私が見聞きしたすべてあなたにお伝えしましょう。望むところはただ一つ、天をも貫く聖府のみ。相互の前に説く語り、姫橘女が、いよう制する夢に溺れるか。さあ、浮かしゆく私をその目に刻み込んでください。やっと見ろ。よ、神図長々、神図所詮は世も故により逃れられぬものであるか。夢にもう一鍋の。ようやく答えを見つけられそうな気がします。そう、私は間もなく完成する。